こちら見てもらうとめちゃくちゃいっぱいあるじゃん。わかるんですけど。はいさい。はいさい。はいさい。はい、今回ですね。はい。よったけさん。はい。釣りだんだん上手くなってますね。こう言われてるんですけど。うん。そんな細かくは分かんないですよ。うん。で、よったけさんの釣りに対する知識どれくらいついてきてるのか。今日は動画を通してできたらなと思います。また今回は初心者向けの釣りをやっていこうかなと思ってるので、特にあれですか、この餌です。いろんなのあるじゃないですか、うん、どんな時に使った方がいいのかなってやっぱ分からない。どういう時にこの餌、うん、こういう時にはこの餌がいいよねっていう。そうそうそう、今やっと覚えたのは、うん、V9 とオキアミ、吹かせってことですね、要は、うん、で、結構餌の種類あるんですよ、うん、ね、こちら見てもらうとめちゃくちゃいっぱいあるんですけど、まあ、他にもいっぱいあるんだけど、うん、今日はあのチョイス、今日チョイスしたのはこちらですね。おー、すごい。で、これとかね、オキアミに色ついてるやつ赤いよ、これ結構釣れるよね。色で餌、魚にアピールできるってこと？できると思います、色素。これ、蜜もつけられてるよね、ね、確か。甘いんだ。うん、ちょっと甘い。これわかる。あ、これ、これはね、これいつも香水でも売られてるらしいよね。うん、今網姫の香りっていう香りっていう香水がある。うん、あるよ。知らんかった。ひーちゃんがよくやってるさ、ほら餌を？餌を？やば。また、そういうことマジないみたいな。これ見たことないな。ハイパワーアミエビ、俺プライベートでも使ったことあるけど、結構いい、特徴あるパッケージだね。なんか入れやすそうな、うん、ペースト状になってます、うん、ちゃんと円膜になるから、これグミ？ワーム、ワーム。一応なんか生分解の素材が使われてるみたいです。成分解、うん、自然に変える素材。あ、これがもし海に落ちちゃったとしても、うん、これも自然に変えるってこと？そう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 。そこまで考えてんだ。うん、マリケルさんすごいっすよ。よく見たらちゃんと刺し方書いてある。うん、優しい、書いてある。ほら、パワーですね。これ YouTube 見なくても大丈夫だね。うん、そうっすね。そうだね。電波がなくても大丈夫、はい、これもプライベートで使ったりする。これいい匂いするわけよ。ホットケーキみたいな匂いするよ。あ、本当だ。でしょ？どっちかイチゴの匂いするよ。あ、イチゴの匂い、イチゴの匂い、ほら。いちごしおった。これこの練り餌が最初から粒状でもつけやすいってこと？そうそうそう。し量ももうこの取ってつけたんで。ああ、なるほどなるほど。こちらこれなんかあれだね、ナマズの絵が描いてる。これナマズ狙い？これキャットフィッシュはナマズ。沖縄ではまだ売ってないよね。あ、そもそも沖縄はナマズがいないっていうあれなので出回らないと思うんですけど。でもこれめっちゃ匂いやばいわけ。匂ってみてください。えげつない匂いする。これあのパッケージあれなんでブドウの匂いします。あ、待って待って、あれ匂いする。50円ぐらいの、うん、あのかば焼きのなんか口の硬いわさびとかしない。え？本来はナマズなんだけど、巻き餌の爆寄せとかの匂いにめっちゃ似てるんですよ。あ、パンネルの皮に使えそうだよね。そうそうそう、だから普通に沖縄の海では練り餌として通用するんじゃないかなっていう。中見てみる、これこんな感じ、うん、そう、一生さっきのこの練りがもう筒に練りがちょっと。で、こちらこれ、これ餌じゃないでしょ。これは一応お菓子。お菓子よね。お菓子これ、グミなんすよ。魚の形してる。かわいい、見てグミが。あ、すごい。これで狙うんだ。カニはカニで狙うってこと。どういうこと？んイカだか、これイカ狙うときに投げるやつだ。多分形気にしない。あ、気にしない、うん、なんでトモ食いなんすか。カニを狙うときにカニってまずちょんがけでいいわけ。こんなちょんがけ手軽、あ、手軽って書いてるね。いいね、これ子供喜びそうだな。虫も喜んでる。で、最後にこれ、はい、サビキ用のやつ。キューちゃん、キューちゃんずっと白い T シャツと、うん、そうね、マルキューの帽子と長靴と。まあまあいないよ、この子。ちなみにこの子のラインスタンプもあります、うん、あ、俺持ってるよ。あ、持ってるんですか。持ってるんだ。これあれ、うんちくでやったら、なんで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 。じゃあ初心者に向けた餌釣り、はい、やっていきましょう。やっていきましょう。まずは仕掛けの作り方から。あ、作り方やっていきましょうか。これはちなみにダイソーに売っている1000円のセットです。
でもいろいろ使った結果なんか使えるんだよね、うん、みんな最初ってやっぱ高いのって手出しにくいから。そうだね、こういう竿でもできる。これベールだよな。ここがベール、うん、で巻いてるところがスプーで、これでドラグを調整する。ドラグ仕掛けを作るときはベールの下から通してベルを開けて糸を出していくと、うん、でこれリングに通していくと。リングに通していく。これがガイドで、ガイドこのリングをガイドに、はいはいはい、ガイドを1個飛ばして1個はやってもいいけど一応できなくはない。まあ飛ばすと竿の曲がる角度がおかしくなったりして、うん、俺につながる可能性があるので、うん、そこはやらないように。でこのセットね、巻かれてる糸がナイロンなんですよ。これは透明なやつ、透明なナイロンなのでそのまま仕掛けをつけれます。これね、初めてやる。ブラクリ、うん、初めてやる。楽しいやつよ。これを通すんだ。 OK。 でちなみに今、うん、ギャッってやったじゃないですか、うん、ここに摩擦がかかると、うん、こっちが一気に熱で擦れて切れる原因とかなったりするんで、弱くなるよね。この今下に折れなかったじゃないですか、この結びコブが。その時は下ろす前にここ近くをちょっと舐めて湿らせて滑りを良くしてやるとスルスルスルって落ちてきます。セーフ。アウトだね。なんで俺落ち。いや言ってくれたと思って。適切な言ってくれたと思って。はい。地元の方のあまりの地元って何ですか。地元。はい。地元って何ですか。お前地元どこか。結び目のことですね。あ、こっち、うん、結び目の余った糸を切ります。お前地元どこか。まあ出ないよなそんな。お前地元どこか。で仕掛けはこれで完成です。お、終わり。終わり。でもこれからいいっていいこれ。早速お魚ガブチョン。ワクワクするのか。あ、いいや、かわいい。あ、つながってるね。つながってるよ、これ。あ、全部つながってるんだ。あ、一個一個外して使うんじゃない、これ。あー、なるほど、なるほど。うん。あ、ちょっと冷やしとくか。キンキンに冷やしとくか。なんすんだ、お菓子感覚なんですか。めっちゃいいです、やばい。めっちゃいいです。付け方はわかるんですか。わかんない、これ普通にエビだったから、エビ、オキアビの付け方してる。付け方してる、すごい。いいの、これで。いいですね、これでいいと思います。一応極論外れなければいいと思います。巻き餌も巻きながらやっていきますか。あ、これは今日は巻き餌です。あ、巻き餌。ちなみにこの場所からさ、はい、港の、はい、こっちの階段の方がいいとか、あっちの隅っこがいいとか、障害物とかやっぱ起伏があるところが、例えばその、うん、曲がり角って魚からしたら待ち伏せしやすいとか、うん、角だったら追い込みやすいとか、はいはいはい、そういう簡単なイメージができるじゃないですか、うん、なんかそれができたりしますね。あ、そうなんだ。またでさ、はい、買いました。あ、初心者です、すいません。なんで謝ることじゃない。あ、じゃあボトムノックしてもらっていいですか。ボトムノック。あ、そうですね。そしたら魚の側線で感じて魚が寄ってくるので。側線。はい。そんな英語。側線は英語じゃないっす。魚の横に線が入ってるのって分かりますか。点とか、この尻尾に向けてこうピーって横線が入ったりするんですけど、あっちでなんかこの波動とかを感じるって言われてて、神経が通ってる。そうで、例えば今ボトムでやってるじゃないですか。そうすると音がコツンコツンってなるじゃないですか。その音を聞いてなんか魚が寄ってきたりするらしいです。興味が、ね、そうそう。今が例えばまだ何もない状態だったら、あれ、あそこでなんか音鳴ってんなみたいな、寄ってきたら、あ、餌あんじゃんみたいな。でコンコンしてちょっとこう地面に置いて待ってあげるみたいな感じですね。あ、ずっとやってたらなんだ。ずっとやっててもいいし、それは魚、その日の魚の気分次第なので、待ってみたりちょっと浮かしてみたり、いろいろパターンを。そう、これがブラクリの楽しみ。そうですね、今はハトでやってて、あ、この岸壁ですね。一般的にはそれをテトラポットの中とかでもやったりしますね。中に落とし込んでみたりとか。ブラクリは俺がテレピアするときに使ったりしますね。あ、テレピアでも効くんだ。はい。キララ入ってるからキラキラする。このキラキラがあると県外とかでは多分あのアジとかが収穫効果あると思うんですね。アジ、サバ。スーパーがなんかやらしいことしてます。はい、袋で持っていくとゴミが飛んだりするじゃないですか。はい、うん、これを小分けにして欄干すると。そう、もう先に切ってやればね。スーパーあれだな。え、釣りのことになると頭いいな。え、
ですか。あとはなんかバカみたいな言い方だな否定はできんけど、うん、スーパーと喋っててスーパーにアヒージョって料理わかるって聞いたんですよ。したら、あ、わかりませんって言ったんですよ。でアヒージョはスペインの料理だよって言ったんですよ。したらスーパーが、え、スペインってイタリアですか、謎の返答をしたんですよ。その時にね、もしやと思ってもしやスーパーって疑惑がちょっと出てきたんで、日本の首都はジャパン、あ、ジャパンじゃない、東京5000円札に描かれるっていう人物は、浅野邦子さん。誰や誰や違う、なんかそんな感じじゃなかった。芸能人だっけ。あのちょっとかすってはいるか。ひっちゃんの本名はまずと間違えないもうこれ外れたらまたね。ひっちゃんの本名どうぞ。あとは、うん、この思いつけたいなと思ったら思いつけてみればいいしっていうので、なんかなんか釣りの知識やばいなすき焼き分からんかったんだぜ、この人。どんなのか分からなかったっすね。それはやばいな。食べたことはあるはずだけど、どれがすき焼きかっていう。すき焼きって何ですかみたいな。あ、ここもありました。あ、これがすき焼きなんだって言ってた。死ぬ前に気づいてよかったね。死ぬ前に、はい、こんな風にこうすれば風で飛ぶものがないのでいいね。確かに。あとはポケットに入れて移動も楽だし、ランガンスできると。そう、あとはありがとう、優しい。ありがとう、優しい。お父さんがよくなんか YouTube 見てるんで。あ、ほんと、ありがとうございます。ツーバーも同じくブラクリの仕掛け、はい、うん、基本のこれの餌付けるのは何でもいいって感じ、うん、と思います。この要するにこの魚がいる層に重りで届けてあげるっていうイメージ。あ、なるほど。餌だけじゃ下に落ちないから。そうです、そうです。すごいよ、見栄え。餌つけないで釣れるよ、これで。これが、ね、そうなの。ジグ代わりになるんでしょうね、きっと。あとこの発酵玉とか。モーリーはインチキをするそうです。します。ここにつけて、ここに針がきます。おー、ブラクリの延長版。そう、それだとなんか違うんだ。こっちのゆとりがある分、うん、違和感が少ないというか。あー、なるほど。自然に餌を食わせることができるっていう作戦。あ、そういうこともあるんだ。へー、ワーム用の針、これ。じゃあもうこっちに引っ掛けて、こんな感じ で、そしたら針が隠れて、まっすぐになるように動く。へー、森。そしてその先には針と、パワーイソメ。パワーイソメという商品ですね。見てこれ、まっすぐなってるでしょ。ほんとだ。そういう特徴のある針ってことね。そうです。ちなみにパワーイソメはこれですね。これを使ってます。じゃんけんぽん図工。はい、場所を移動しました。ここはまあブラクリの本領発揮的な感じできたらいいですね。ね、足場悪いので気をつけながら。そうですね、はい。俺これでやろうかな、今度。このエビの大きさ絶妙だ。これで俺も見える限り目で追って魚、おっ、よっしゃ、きた。うわー、きたー釣れたー、やったぜー、イエーイ。はいはいはい、釣れた、釣れた、すごい。おお、これ君合い語。おお、10センチぐらいだね。あ、すげえ、下にメモリがあるんだ。メモリがあるか分かりやすい。11センチだ、すごっ、うん、これ釣ってる方がさっきまでブラクリやってたじゃないですか、うん、あたりちっちゃくて餌が取られたじゃないですか、うんうん、だから爆弾っていうのがあったんですね。爆弾、ボラとか釣ったりするときに使うやつなんですけど、はいはいはい、ここの針を1本切って、うん、つけて、うんうん、あ、じゃあブラクリスタイルはやめたってこと。一旦やめたっていうか、それをもっとこう、うん、釣りやすくしようと思って、うんうん、でまずこのエビつけるじゃないですか、うん、でエビも針の大きさに合わせて小さくこう、あ、餌にして、そうで落ちにくいように頭からかけたんですよね、うん、はいはい、で最初これでやったんですよ、うんうん、重りがないからふわふわしすぎて当たり分からなくて、はいはいはい、
で、ただブラックリだと食いが渋いんで、うん、当たりの要素、こう重さの要素もうちょっと欲しいなと思った時に、うん、この練り餌をなんと重い香りかこうやってガン玉ガン玉代わりにしてやったら当たりがボコンって出るようになったんで、面白い。あとはもうこっちのタイミング次第だと思ってやった矢先に釣れました今。あ、そうなの。一匹釣れました。すごい。これ初心者じゃないねこれ初心者これ初心者じゃない釣りだねこれね。それはちょっと違いますね。ずっとブツブツ入れからやった結果ここにたどり着きました。まあまあ上級者になってきたらまあここまで考えるんだよってことね。発想の転換というか、まあ、ど, どうしても釣れないじゃないですかだからもう初心者行ってられないなと思って、うん、確かに、うん、さあここでスーパーが本気の胴付き、あれ手作りこれ。あ、そうっすよ。本気で釣りたいっていう気持ちがあるからこそできることだ。はい、ツーバーが釣りましたね、はい、早いです。 GoPro のバッテリー GoPro の交換をしてツーバーが垂らしたらすぐ釣れちゃいました何これ、親指っちゃスズメダイじゃないですかね。かわいいねはい、モリがね、今釣れたんですよ。お、これボラ、はい、今ね、モリがね、ソテバリっていうめちゃくちゃちっちゃい針でこれでね、いっぱい着してね、釣れたんですよ。で、ボラね、これ小さいボラ、こんな小さいボラ初めて釣ったね、ちっちゃいっすね。親びっちゃ、うん、これは親びっちゃよな。うんですね。皆さんこんにちは。こんにちは。10時になりました。ニュースの時間、ニュースの時間で今日5時頃、こちら船の下におにぎらアジが暗部してるという事件を聞きつけまして、で、これからボラを引っ掛けて一応泳がせて釣ってみようかと思います。スーバーに関しては片腕が負傷中、モーリーが腰を痛めてるということで俺ってなりましたね、はい、オニヒラアジはまだ釣ったことはありません。ああ、この機会にぜひ、はい、カスミアジは釣ったことある。オニヒラ釣ったことあるよ。ポリモリさんと3人で2馬力になった時釣ってる。じゃあやったけさん引いた。あれ、あら、あら、勘違いボンバー。いや、釣れてたんですけどね。え、多分外れたんだよ。もう一回、もう一回投げたら食いそうだね。こっちか。やったけさんヒット。でかいぞこれ。頑張れ頑張れ。でかいぞこれ。これはでかいよ。あ、どうぞ。おお、でかいでかい。ドラグ出てる、ドラグ出てる。どこどこどこ行ってる。ま、前、真、ま、正面、正面行ってる。おお、おお、やばいやばい、でかい、平原でかいさ、おお、やばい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 、糸がなくなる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 、巻いても巻いても、で、巻いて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 、お、追っかけてるか今、魚、うわぁ、これなんで、大丈夫これ、それじゃないよね、すごいすごい、なにこれ、こんなでっかいのがいるぞ。すごいすごい、ヨッタケさんすごい、ちょっと待って、前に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 来られたけど、やだー死ね、ちょっと待って、死ねちゃいさ、どこ行ってんの。あ、下にいる、下にいる、もうちょい、この辺だよ、糸が引っかかってるだけ。あ、これでいたいたいた、いたいたいた、でかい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 、何ですかこれ、ちょっと負けないんだけど、ガラだね、すごっ、よっしゃ、見合い、あ、ほんとこっち、おい、でかい、やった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 、これでいける、いけるよ、今つったのに、もうそうそうしてんじゃないか、マスターすごい、あー、びっくりした、笑った、あ、面白かったパニック起こしたな、パニック起こしたっすね、いいなぁ、面白いなぁ、いいなぁ、この朝にもいるんだな、やっぱりモンスターはよかった、じゃあもう一回釣りますかもう一回、もう一回、もう一回やるもういいんじゃねあ、ごめんなさい、釣ってましたね、あ、釣ってます、確かに釣ってますね、ということで、はい、どうぞ、僕になりました、でもそれ確かあれでかくない、あ、ちょっとでかかった、でかいわ、お前釣ったのに絶対できるの、お前釣ったのにでかい
そのね、是非しますって言われてもね、やりますけど、怖いね。どこにつけます？鼻掛けとかでいいんじゃないですか。鼻掛けこんなんですか。あ、まあそれでもいいかもしれないですね。大丈夫ですかこれで、はい、鼻掛けどうですか、こんなんですか。もしかして鼻掛けはそうですね、横ですね。こっちで大丈夫ですか。はい、はい、もうちょっと上ですか。いや、鼻の穴があれば大丈夫ですよ。鼻の穴あるのか分かんないですね。これでいいですか。はい、大丈夫と思います。食いていった方がいいですか。はい、食いていった方がいいかもしれないですね。はい、行きます。はい、あ、そんな感じですね。はい、どうですか、生きてます。生きてますよ。生きてますね。はい、OK です。わかりました、じゃあ泳がせます。はい、遠くに飛ばした方がいいですね。まあ、そうかもしれないですね。よいしょ、いらっしゃい。左に行ってますね。左に行ってます、ね、彼は左に行ってますね。隠れ落ちますか。だいぶ左に行ってますね。もしかしたら沖にでかいのがいるから怖くて岸に寄ってるっていう捉え方もありますね。いや、全然。うわ、鳥が通り寄った、ドローンの前。おお、狙われてるよ。移動してきました。さっきの場所から河口を上がってきたところです。はい、ここでもね、なんか夕方狙いそうってことで、うん、カースビー、カースビー、マングローブジャック、ああ、あれとかガーラとか入ってくるらしい。今満潮だから余計入ってきてる可能性がある、うんうん、なるほど。なんかさっきから引き波立ってるんだよね。引き波立ってる、うん、魚っぽい引き波が立ってる。もう予感させてる、もしかして。予感をさせていくだけのスタイル。こんな日もあるさって言っていいのか。今日でも釣りし始めたの1時間だけよ、うん、ちょっと遅かった、うん、朝まずめやりたいなっていうことで、うん、園長、園長、朝まずめもやってください、2人で。 OK。 責任を持って釣らせてもらいます。じゃあ明日ツーバーまたプレッシャーかかるってこと。明日ツーバー、明日は相当プレッシャーだぜ。多分かけたいの。もあの当たりがちょこちょこあったけど、大きいのがこう食いついそうだね、くのをちょっと体感したいなと思った。餌の収容力が高すぎて多分、うん、大きいのが来る前に小さいのが全部食ってる。うん、なるほど。じゃあ延長で、はい、また明日。はい。